神戸岸田クリニック公式チャンネル。パートナーのいびき、その悩みを1分で解析します。それ、ただの音じゃなく危険なサインかもしれませんよ。まず1つ目、応急処置。いびきは仰向けで悪化するので、パートナーをそっと横向きにしてあげてください。2つ目、絶対に見逃せない危険なサイン。大きないびきが突然止まり、10秒以上静かになった後、グゴックとあえぐように息を再開するパターン。これは睡眠時無呼吸症候群のサインで、命に関わる病気のリスクを高めます。このサインに気づいたら、呼吸が心配だよと伝え、専門医への受診を勧めましょう。詳しくは神戸岸田クリニックのホームページや YouTube を参考にしてください。